と山梨県から来ました信玄食品と申します。弊社のですね一押し商品は奇跡のうどんって書いてあるんですけども、具材と麺とスープが全て一緒になっていて、まあ、レンジでチンをするだけで食べられるうどんをご紹介させていただいてます。基本はですねうどんっていうのは、まあ、具材とかスープを一緒にして、まあ、煮込んでしまうと、まあ、2日目のうどんみたいな、まあ、麺がコシがなくなってしまうんですけども、まあ、これちょっと特殊な製法を使わさせていただいていて、具材とか全て一緒になっていても、まあ、温めるだけでそのコシを失わずに、まあ、そのまま食べれるっていうところが特徴になってます。今一番お客様の声からいただいているのが、まあ、ちょっと小腹が空いた時ですとか、まあ、例えばお子さんが塾に行く前に、まあ、自分では調理できないんだけれどもっていう時に、まあ、レンジで温めるだけですので、まあ、そういう形で使っていただいていることが非常に多いですね。この商品に関しては、基本的には、まあ、弊社山梨ですので、ほうとうと吉田のうどんで、まあ、ちょっと今開発中でこれから発売になるんですが、かけうどん、カレーうどん、けんちんうどんで、あの味噌風味の煮込みうどんっていうのを出す予定でおります。まあ、なかなか世の中にない本当にまさに奇跡のうどんなので、ぜひお客様に一度味わっていただけたらと思います。よろしくお願いいたします。